事解決だな。ありがとう。助けになったのなら何よりだ。気分転換になった。さて、何しに来たんだっけ。到着。さあ、行きましょうか。楽しくなってきた。とりあえず今日はここで投入しよう。どうしたの？いや、この村どこか懐かしい、そんな気がしたんだ。以前来たことがあるとか？記憶にはない。ただじゃあこの村散策してみない？何かあるかもしれないし。あ、そうだな。なんか楽しくなってきた。私詳しいんですよ。この力で全てを動かす。
しくなってきた。あんた、オルネラさんのブレードだったお人かね。オルネラ？いや、俺は。そうじゃろ？ほら、この絵群の。この絵？懐かしいの。あの時はしゃ、まだこんくらいの子供でのその条件を背負った姿、憧れたもんじゃ。あんたたちが来てくれなかったら今頃この村、あ、そうじゃ、あんたたちが暮らしてた家、村外れに残っとるんじゃよ。いえ、裏手見てくるね。ああ、荒れ果ててるのね。90年くらい経ってるって聞いたけど、どうしたの？何か思い出のものでもあった？いや、何もないよ。そうか、残念だな。前のあなた知りたかったのに。俺は俺だ。いつだって変わりはない。ラウラ、どうした？大丈夫か？胸に刺さった。ズッキャーンって。胸？ズ？いい、今のセリフすっごくいい。は？ねえ、気づいてないでしょ。あなた時折ものすっごく胸に刺さる言い方するの。俺が？天性の女たらしね、あなた。いや、俺は単に。絶対以前もきっとそう。ラウラ、一体何を？幸せそう。いい笑顔だね。この人でしょ、オルネラさんって。ああ、多分そうだと思う。あなたの隣でこんな笑顔で笑っていられるんだもの。そうだよ、絶対。ラウラ、そうだ、撮ろう、写真。写真？私たちも。ちょっと、
なんで部外者まで割り込んでくるのよ。私は信と。いいじゃないか。五越同州一連卓勝、それ振り合うもんなんとやらでさ。それあまりいい例えではないぞ。抜け駆けなんてダメですからね。新鮮だなこういうの。陛下、お戯れもほどほどになさいませんと。いいじゃない、これも経験よ和田君。もう何なのよこの人たち。それじゃ取りますよ皆さん。笑って笑って、はい。いつからアデルと？3年くらいかな。光とは1年くらい。村が洪水で流されちゃってね。助けてもらったんだ、アデル様に。そう、戦争じゃないんだ。同じだよ。物資が足りないとかで山を丸裸にして、それで洪水が起こって。姉ちゃん。ん？母さん探してたんだろ。やっぱ戦争で生き別れたとか。だったらよかったんだけどね。ん？分けありだったんだ、うち。分けありって。ん？ああ、そっか。母さん雇われだったんだけどね。私は10歳まで駒使いしていて、そんな時にシンと出会ったの。10歳でドライバー？人情沙汰になっちゃって、逃げるように家を飛び出して、気がついたら17年。27には見えないな。20歳くらいかと思ってた。こいつ嬉しいこと言ってくれるじゃない。じゃあ俺や沙汰と同じだな。そうね、今はそんな子たちだらけだから、一緒にいてあげたいなって。私のそばにシンがいてくれたように、たとえ本当の家族でなくてもね、サタヒコ。あら、ノーリアクション？それ結構落ち込むんだけど。大丈夫だよ、こいつ喜んでるよ。すごい、わかるの？まあね。そっか、よし、元気が湧いてきたぞ。一日も早く平和な世界にして、みんなで暮らそう。おう。輪に入ればいいのに。私が？天の聖杯だからって無理する必要はない。私は別に無理なんか。自然なままの君でいればいいと思うよ、僕は。あの子たち、やっぱり連れてくのかな。心配なのか。うん、今の世はどこにいたって戦いがすぐそばにある。普通の戦いなら私たちで守れるけど。あ、どこに行く？ちょっとアデルのとこ。こんな時間にか。気持ちを聞くだけ。固まってるなら私もそれに従うだけだから。いつからそこに。なんで人のベッドで寝てるのよ。何言ってんだ。兵隊、
ベッドはそっちだな。いつもいつもみんなに迷惑ばっかりかけやがって、このダサいボー。ちょっと待て、落ち着け二人とも。うぇいってもういい加減にと。それが騒がしいな。何をやっている。今は行かない方が良さそうね。賢明だな。うん、明日にしよう。明日に。大丈夫？これなら大丈夫。災難だったね。ああ、本当にとばっちりだよ。以前、もし自分のような子供に出会ったら力になりたいって言われてね。ついてくるなとは言えなかった。そう、あの子たちなりに考えてるんだね、この世界での自分たちの居場所を。あの年で大したもんだよ。なら私たち大人が守ってやらないとね。なあ、責任重大だな。